皆さんこんばんは、ななみです。今日は私の自己紹介をしたいと思います。半年以上前に自己紹介動画出してるんですけど、それはちょっとオーディション関係のことで撮ったもので、私のちゃんとしたというか自己紹介動画を撮ってなかったので、今日はそういった動画になります。まず名前はななみです。そして年齢は26です。で、血液型はちょっとあんま言いたくないんですけど P 型です。で、子供がいて、もうすぐ5歳になる息子と旦那さんと私といった感じで3人家族です。なんでね、 YouTube を始めたかというと、昨年ウームさんのリールというオーディションに受けるために自己紹介動画っていうのを撮ったんですけど、その結果が出たのが1月だったので、そこからいろいろ準備があったりとかして、この4月から YouTube 投稿を始めることになりました。このオーディションの件ですごいみんなに言いたいことがあって、なんかその私年齢が26ですごく年齢で引っかかってたものがあって結構迷ってたんですけど、でもなんか、まあ、やらないよりっていうかやってみた方がいいかなと思って応募したのがきっかけなんですけど、何かにねチャレンジするっていうことはねやった方がいいんだなって思ったので、みんなもそういうなんだろう、年齢経ったりなんかいろんなつまずきがあってどうしようって悩んだりとかしてたら、もうぜひぜひ、もう悩んでるんだったらやった方がいいなって思いました。まあそういう感じで、その話は置いといて、じゃあ自己紹介に戻ります。私の趣味はメイクが一番、そして音楽、そしてまあ YouTube を見たりとかするのがすごく好きで、本当にこういう風に YouTube を撮れてることがすごく楽しいです、私は今で。もともと私人間観察がすごく好きで、人のメイクとかすごい見るの好きだったんですよ。なのでモノマネメイクとかをやったりしたら、なんか意外と好評だったから、あーこれが私の特技かなと思って、今ではそれが特技になってます。で、私の好きな芸能人なんですけど、一途にですねずっと中西仁さんを応援してます。それでそう、もうね、朝日さんとのコラボはね映え得すぎた、本当に。で、顎がね好きなんです、すごいここのねフェイスライン、中西仁さん好きな人の多分あるあるなんですけど、全然ね顎はね、女性は北川景子さんが大好きです。中学生の時かな、セブンティーンを見た時にちょうど鈴木恵美さんが多分トップでやってた時だったと思うんですけど、その時の北川景子さんと鈴木恵美さんの表紙、もうあれはね最高だった。神と神の表紙、うん、握手会とかも行って、なんかもう同じ人間と思えないみたいな、可愛かった。本当にそういうイベントとか行くの大好きで、多分ね私すごくアクティブです、うん、アクティブ。あと旦那さんとの出会いかは、私の前の職場で出会いました。話しやすかったし、あと優しかったし、顔かっこよかったし、だからね告白された時にすごく嬉しくて、そのまま OK してお付き合いしました。今のなんか今の旦那さんと出会ってよかったなって私は思っています。告白かね。あとあ、そうネイルね、こんな感じ、こういう風に普通にマニキュア塗った後に100均のシールを貼ってトップコートを塗る。なんかマニキュアだけだとちょっと寂しいから、こういうのをねやると単純に気分が上がるので、セルフでやってます。あとね、旦那さんがねちょっとね爪にうるさいんですよ。なんかあんまり何も言わないんですけど、爪は何かやっててほしいみたいなタイプの人で、多分珍しいと思うんですけど爪にうるさいんですよ。なんかあんまりこういう髪の毛だったりメイクの変化には気づかない、爪はねすぐ気づくのか、なんかそういう感じで、旦那さんがね爪をねすごくね褒めてくれるからね、1週間に1回ぐらい新しいデザインを自分で考えて塗ってます。こんな感じかな。あと他にねなんか聞きたいこととかあったら全然コメント欄にぜひぜひ書いてください。あ、そうだ、まだ私本格的に始めたのは4月なんですけど、チャンネル登録者数が1000人超えました。いやいや、チャンネル登録者数がね1000人を超えて本当に嬉しいです。こんな私の動画をね楽しみにしてますって言ってくれる人がいたりとかして本当に嬉しいです。これからもこんな私ですけど
よろしくお願いします。頑張ります。とりあえずみんなにね、BGM が大きいっていう、こう、意見をね、いただいたりとか、あとなんかこう、まあいろいろね、私のことを嫌いな人もいるし、好きな人もいるし、様々なんですけども、ポジティブに捉えて動画作りを頑張りたいと思います。それでは、今日のビデオは私の自己紹介動画でした。話がね、ちょっといろいろ逸れちゃったりとかもしてたんですけど、私はとりあえずこういう人間ですっていうのが分かってもらえれば嬉しいです。それでは、また次のビデオでお会いしましょう。バイバーイ。この動画が良かったらグッドボタン、そしてチャンネル登録の方もよろしくお願いします。そして Twitter や Instagram もやってますのでフォローお願いします。